じゃないです。So sensitive。なっちゃんはね、神経質ですから、これは遠近モードで撮ってます。なんか最近空を病院よく連れてくから、パパは怖いって認識しちゃってるみたいで悲しいよ。思春期なら。いっぱい食べて。いい子。ナナ大好き。